僕、ちなみにあの次んか飛行するお家がですねほ<う>あの風呂がないんですよ風呂がないうん。えシャワーはありますよねシャワールームだけうんあそうなんだまあだけど韓国のお家ってあんまり湯船必要ないかもねあんまりお風呂入んないもんね そう,もそうですね僕もあんまり入らなくてうん,うんうんそのスペースがもったいないもんねシャワーシャワールームだけでいいもんねそしたらそのスペースがも,もったいなくてうん洗面器をもっと大きくしようかなと思っててあ洗面台をねあ、洗面台洗面台,、うん、洗面台をもっと大きくしようと思って、えー、すごいな洗面台をもっと大きくして湯船をなくしてシャワーだけにする、うん うん、あちょっとラグジュアリーな感じするないいねきれいにできるといいねいいな僕はなお風呂屋さ,さんのおうすってお風呂ありますようん結構あれ長さ的にどんな感じですかお風呂結構大きいですよあうちはだってもう1週間に23回入ってますもん家でお風呂。 お結構入るんだ入りますあのベッドは小さいけどお風呂はよく入りますあねなるほどねお風呂はねすっごく入りますねおお<ー>、ね、あ,あれその、でも余裕あるんですね余裕なんかお風呂入るそ,のそこまでの余裕があんまりないんですよいや忙しいからだよ 古さんんしいいいじゃないですかちょっといや僕はもうお風呂に入って人生について考えるんですもしかしてお家に帰って奥、うん、さんと奥 <laughs> さんとの,その距離を取るための時間じゃないですかありがとうございます <laughs> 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 いやあのね実は息子がねお風呂大好きで。 あ息子と一緒に入るんんだそうなんですよで息子がねウォーターガンとかあるじゃないですか水鉄砲って、うん、それで水遊びをするんですよあのお風呂に魚浮かべてなくし釣りしたりとかいいねそうそれですよメインはあ羨ましいなそれもうそれはだから楽しいですよ あしいなーでもこんなねあの自分の子供と、うん、そういう遊びをしてたりするとやっぱうらやましいなって思っちゃうんですけどこういうこと言ってたらいやジュジュンってやっぱ早くあの結婚したがってるんじゃないかなっていう反応がいつもすごく熱く熱く <laughs> あのツイッターとかにね <laughs> みんな載せてるんですけど。うん いやー結婚したいよ、正直言うと、あらそうか、自分の家族を作りたいっていう本能は、うん、も仕方ないんじゃないですかまあまあまあ、それはね、ないって言ったらお,おかしいもん、逆にね。うん、でも、あのーあのー、すごく運がよく、うん、こ今年もだめですね。<laughs> <laughs> 今年、そうか、あともう1週間しかないか。うん、今年もダメですし、うん あの来年ね、来年,あの,もう来年の,あのプランがあ出てきてるんですけど、来年もちょっとダメそうですねあ今ね、あのー、事務所の人がサウナから出てきてね、こっちをにらみつけてたから、気をつけて、あ来年大丈夫、よかったよかった。 いやーびっくりしたー <laughs> 本当に。